起を起こした男だ。あなたのハートに
ありがとうございます。アルバム発売記念おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。もう十分ですこれで。俺のやりたいことはここでもう大体 やりました。ここからいつものように地味にいきますんで、ありがとうございます。いやいやいや素晴らしい。いやもう本当ありがとうございます。こうね、自分でこうやりますし、こう片付けとか、もうここまでやらせていただければ、皆さんの声援にね驚いちゃって、歌詞忘れちゃいました途中。まさかね超ゾーなんて言ってくれると思わなかったですから。いや本当にびっくりしちゃって、いや本当に皆さん、いやすごいなパワーが。初めての経験でした僕。本当に声援に負けた感じがしました。本当に、いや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 、ありがとうございます。いやいや、皆さんおかしいから、一杯ギュッと飲んでね、本当に行きましょうね。いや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 、よかったよかったよかった。ね、一仕事終えた感じでね、いいと思いますよ。よかったよかった。いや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 、じゃあ改めて、いつものように行きたいと思います。好奇心が肖像のテーマ。相手なんですか、相手なんですか、あなたは誰ですか、私は誰ですか、ララララルルルル、あ、もう一丁だ、ララララルルルル、え、皆さんもララララルルル。いや、すごいな。こんなのもう初めて。本当にもうびっくり。俺をそんなにびっくりさせてどうすんの。みんな倒れちゃうよそのうち。本当にびっくりしちゃう。こんなに、いや本当嬉しいわ。本当もう、私の名前は北進が肖像と申します。そこはいいんじゃねえの。そこは別に言わなくてもいいんじゃねえの。それ俺の気持ちだからさ。いやいやいや、もう本当嬉しい。ありがとうございます。これね、申し訳ないですけど、ちょっともうねビール飲みたくなっちゃったからさ。いやいや本当に、すいません、マンダラさんビール一杯、マンダラさんビール一杯いただいてもいいですか。よろしくお願いします。ちょっと落ち着きましょうよ。だから落ち着いた方がいいんだって。あと何分続くと思ってんの。絶対あと5分ぐらいで疲れるって。そんなにやってたら。ありがとうございます。やった。わ、早い。さすがマンダラさん早いな。では皆さん、いや皆さんのね、いやこんなにもう本当に嬉しいです。実はね今回本当にそう奇跡ですよ。まあアルバム出すのも奇跡なんですけども、チケットがね、もう2週間ぐらい前にソールドアウトしました。ないよ今まで。ほんと3日ぐらいまで3枚とか5枚しか売れてなかったんだから、ずっと。それがこんなもんね。いや本当に皆さんの愛を感じました。本当ありがとうございます。では皆さんに、そして僕に乾杯。
や、なんかもう嬉しくてさ、あれだね、逆に嬉しくて緊張するね。なんだろう、これ今までないこの待遇だからさ、皆さんの待遇があまりにもいいからさ、これ夢なんじゃねえかと思うよ、本当に。皆さんね、本当にここからはもうダラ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 といきますんで、お酒飲みながらね、行きましょうやね、食べますよ、ね、じゃあ皆さんも多分、肖像のことも知ってきていただけてると思うんで、この曲はまず一発目にやりたいなとやっぱり思ってるんですよ。この曲はね、これアルバム入ってないんですけども、毎回この曲はライブでちょっとやる、必ず一発目やる。彼女が僕のね、うちに来て、彼女と付き合い始めてね、彼女がうちに遊びに来るようになったんですけども、彼女がうちに遊びに来るためにうちのものがちょっとずつなくなるんですね。あれどうしたんだろうなと思って、なんで彼女が来るためにうちのものちょっとずつなくなっちゃうのかな、もやもやっとした気持ちをですね、歌にしました。聞いてください、君と僕の二人の中に泥棒がいる。二人の中に泥棒がいる。二人の中に泥棒がいる。探してるのかい、君と僕との思い出を。君が帰った後に消えちまったものがある。親父にもらった腕時計、アメ横で買ったデニムの財布、引き出しの中の保険証、紅茶の箱に積み立てた二人のためのアッサムの匂いの2万円。二人の中に泥棒がいる。二人の中に泥棒がいる。探してるのかい、君と僕との思い出を。なった後に消えちまったものがある。ボブリランが流れるの朝まで待ったラジオ、二人で何度も開けた玄関のドア、優しくて時に厳しい俺の親父、君と図書館で出会った時に褒めてくれた眩しかった僕の笑顔。二人の中に泥棒がいる。二人の中に泥棒がいる。天使のような人魚のような泥棒なんだね。君が泥棒なんだね。君が泥棒なんだ、なんだ。なんだ、なんだ。かなり強引に持ってたよ。乗るのおかしくないですか、これ。
局長が違うでしょ、大体。おかしいよ、みんな。まあ、嬉しいんだけども。無理やり持ってったからさ、今。びっくりしたわ。なんだねアルバム記念、あの発売記念なんで、これね、ほんと申し訳ないんだけど、ビール飲むと必ず出んの。ごめんなさい、これだけは申し訳ない。しょうがないんだ、炭酸入って、これ炭酸が、これしょうがないんだ、これでライト浴びると、なんだろう、何の現象なんだ。これ飲んでライト浴びると、ライトキャップ出てきます。皆さんもこっち来て、ほんとにやってみればいい、ほんとに。それだけは言えば、下品だとか言わないで、ほんとに。まあ、飲んじゃうんだけどね。次の曲はね、これは僕の中に、オープニングで必ず歌わせてもらって、実体験シリーズで、スケートセンターっていう。この曲もアルバムに入ってるんですが、結構CD はまた違った感じで、違ったっていうか、まあそんなに違ってないんだけど、いい感じで歌ってますので、ぜひ。ちょっと今ね、高さを調節したのですね。じゃあスケートセンター、小6の遠足で行った八幡町のスケートセンター。スケート選手の滑りを真似て、八幡町のスケートセンター。右足の膝の皿を割った、八幡町のスケートセンター。足を引きずって家に帰った僕に、お袋がこう言ったのさ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。仕事を終えて帰ってきた親父が僕にこう言ったのさ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。翌日に連れて行かれた斎藤外科で、先生は僕にこう言ったのさ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。
お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。その夜僕は夢を見た。夢の中でピンクレディのみーちゃんがこう言ったのさ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。お前は魚を食べないから骨が折れるんだ。ごめんなさい、ごめんなさい。切ない歌だよね。ほんと切ない。基本的に僕の歌は切ないの分かるんですからね。ほんとですよ。最後ごめんなさい謝って終わる歌ですからね。ほんとですよ。泣いてが悲しいです、ね。落ち着いてきたね。よかったよ。びっくりしたもんみんな。本当にこれどこだと思ったもん。よかった落ち着いてきたみんな。これぐらいがちょうどいい。びっくりしたよ。本当にねえ。こういう感じよ。なんだよ。こういう感じね。これがいいんでしょ。様を見てよ、様を。さて、次の曲も、これもね、アルバムに入ってないんですけども、あるのは何？アルバムに入った曲が来いよ。なんだ、どうしたの？なんか、アルバムに入ってないとみんなが、みたいな。あ、そうなの？俺、なんかアルバム聞けばいいんじゃないのと思ってた。大丈夫？なんか俺らに構えてたんだけどさ、なんかアルバム入ってないって言ったら、みたいな。言われるとさ、いいかな、これやっても。やっぱね、いろいろあるんですよ。これ入れられないみたいなね。ね。あるんですよ。それはダメですよ、みたいなこと言われちゃうんですよ。まあ、これもね、なんかこう、いろいろめんどくさかったかなと思って。なんかわかんないですけど、ほらね、レディーガガが東京タワーに出演してあったじゃないですか。僕が浅草に住んでるんですよ。ほんでもう、あスカイツリーにレディーガガが来てるって、もうちょっと前ですけどね、初めてそのスカイツリーでこう会見するって言った時に、うそ、おいスカイツリーって自転車に行けるよと思って、おい自転車に行ける距離にガガがいるよと思って、行けるはってもやらないですか。本当に気持ち悪いな。すいません。ガガにグー聞いてください。タイトルがいけなかったもんね。それは失礼だろうと思うんだよね。ガガにグーグー聞いてください。スカイツリーに君が来てました。ガガ暮らしの中君は微笑んでました。ガガドレスがキラキラしてました。ガガ後ろを向いたらお尻が丸だし。ガガガガのお尻、僕どうすればいいのですか。ガガ教えて、ガガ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 
したい。だが今頃君の意思どうなってるのでしょう。だが一時間僕下で待ってました。だが二時間僕下で待ってました。だが三時間待って明かりが消え出して、だが経理が君何してるのと問いかけました。だがに会いに自転車に乗って、だがのお尻隠しに来ました。だがに会いに自転車に乗って、だがのお尻しに来ました。ガガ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 ガどこにいるの。ガガの星どうなってるの。ググゲゲガガゲゲゲのゲガガ。